今日は死ぬ。こんばんは。こんばんは。ミケピーさん、ミキミキさん、ありがとう。カノンさん、カンスケさん、ありがとうございます。こんばんは。ケネスさん、ありがとう。豊中のヘラさん、ミキミキさん、ありがとう。クマ？クマさん？こんばんは、みんな。ミキミキさん、こんばんは。ユーユーさん、ありがとう。こんばんは。ありがとうございます。と、ゆっくりしょと。ふう、リラックマさん、ありがとう。ご飯食べたんですよ、夜ご飯を。だからもうお腹いっぱいで、もう眠すぎて、ここで寝たら終わるって思って配信始めてみた。リラックマさん、ありがとう。キヨイさん、結婚して契約違反なので、無理です。ソリエ、ちょっとね、ちょっとだけ出かけた。キヨイさん、キヨイさん、ありがとう。役者見てる。はい、はい、失礼しましたよって感じ。お肉食べました。キヨイさん、ジャンクさん、ヨシコックケンさん。ありがとう。声抜き締まりだよ。こんばんは。こんばんはですよ。めちゃくちゃ髪の毛絞りたい。ちいちいさん、結婚して契約違反なのでしないですよ。こんばんは。なんかさ、なんか縛りたいけどさ、髪ゴムがさ、行方不明なんですけど、こんばんは。死ぬ当日券でいたってこと。今日のツアー、7周年ツアー、徳島県でしたね今日は。こんばんは。久々にレタッチしてたら、イチゴの可愛い写真発掘した。なんだって。輪ゴムで髪縛ったら髪が痛むので絶対にしません。絶対には嘘ですけど、輪ゴムはダメですよ。みんな、輪ゴムで髪を縛ったらね、髪が痛みますから。わかりましたが、クワイプさん、結婚して契約違反なのでできませんね。徳島ラーメン食べて、なんかケータリングにあったよね。いいなって思って、徳島ラーメン食べたい。いいな、いいな。しんちさん、グーさん、ありがとう。励ますよ、輪ゴムを使ったら。シャオさん、ありがとう。クワイプさん、ありがとう。縛る長さがない、確かにね。痛む髪がない。うん、みんな髪長いよねって。確かに私もね、伸びてるんですよ。ワンタンさん、レインボースター、ゆちゃん、ハートありがとう。徳島ね、いいな。何食べたんですか。徳島ラーメン美味しいよね。なんかツアー、違う、あの研究生ツアーで、そう、徳島に行った時に、なんだっけ、徳島ラーメンを終演後、終わった後にマネージャーさんに連れてってもらって、そう、大人組だけね。そう、次の日が平日だったから、日曜日だったのか。安住さんと誰と行ったんだろう。ナーミョンとヒータンかな。ヒータンじゃないか、ヒータンか、あ、誰だ。そう、誰かと行った。いや、ヒータンだ。ゆいにゃんいるわけないんですから。ワンタンさん、ありがとう。輪ゴムは、そう、しかも取るとき絶対痛いよ、紙輪ゴムで縛ったら。しんいちさん、ありがとう。ともかずさん、ありがとう。てれいさん、結婚して契約違反なのでできないです。一言やばい、一言でなんか怪獣みたい。ハンタンさん、ありがとう。来たくない、お疲れ様さ。ルースさん、イケピさん、ありがとう。イノタニっていうお店が、あ、そうなんだ。イノタニっていう徳島ラーメンのお店ってこと。そう、めっちゃ懐かしい。なんか調べて、徳島ラーメン食べたいみたいな感じでただこねてたら、そのマネージャーさんが調べてくださって、なんか近くに東大あるよみたいな。近くでもなかったけど、歩いたから結構遠かったけど行きました、東大に。よしこっこくんさん、ありがとう。お、宣伝してきたの。あきよっくさん、ありがとう。
え、ナルト金時のさソフトクリーム食べたい。くるくるナルトだもんね。まさきさんありがとう。そう、トーラーメン東大行った。一緒に名刺もらったの思い出した。え、そうよね。なんか学校、今日学校だけどみたいなこと言ってなかった。言ってないか。くまさん、ルースさんありがとう。ちぎれた髪絶対にあげません。くまくさんありがとう。こんばんは。ゆきいぬさんありがとう。そうなんだ、いのたにってお店。徳島行きたいな。まずは友達から。こんばんは。電波悪く、電波なくて。あ、そうなの。お、今日ラーメン、ラーメンじゃない、うどん。そっか、ツイッチだもんね。素敵です。やった草刈り、今日草刈りしたの。目がリンクしたみたいになったから今帰ってきた。お疲れ。そう、結構歩いた、その東大に行くのに。徳島でも美味しかった。卵入れ放題みたいな、入れ放題っていうか使い放題。もうなんて言ったらいいね。あったみたい。平塚さんありがとう。可愛くない。やった。やっぱりすっぴんなんですけど大丈夫そうですかね。リップ塗っただけなんで、ちょっと大丈夫って。気まずって言われた。死ぬ、かわいそうって言われた。かわいそうって言われたの。どういうこと、かわいそうって。あ、そういうこと。そのは HKT さんがってこと。お疲れ様。研究生ツアー徳島の時一応存在知らんかった。まあ、研究生ツアー徳島だって初日だったしね。懐かしい。めっちゃもうなんか無理無理だってなってた記憶が。しかもなんか研究生ツアー2公演だったんですよ全部。めっちゃしんどかった。まだ体力がさ、その一般的に生きてきた人物だからさ、なくて体力が。死んじゃうかと思ったけど生きてるので大丈夫でした。ちょっと待ってね、チークとかを塗ってみたりとかして、なんか血色をしていくんですね、こうやって。じゃあここ濃いかなみたいな。よいしょと。徳島ね行きたいですよ。まひなさん東大に行け。それはドラゴン桜、私ドラゴン桜大好き。元の、あの元のってか、あのドラマ、あの昔やっとったドラマを見てた、幼稚園とか小学生ぐらいの時。アイスレモンさんありがとう。話しかけづらい、そんなことないよ。ゆきひらさんありがとう。田舎住みだとやっほー。入れ放題、入れ放題っていうか、なんか使い放題なんて言ったんやの、自由。ゆきひらさんありがとう。ありがとう。みんな割り箸割り放題。そう、割り箸割り放題。なんか前髪がキモいのかなみたいな。なんかさ、前髪増えたんだけど、何もしてないのに前髪勝手に増えるんだよね、定期的に。やめてほしい。で、定期的に減るの怖いよね。なんか前髪が意思を持ってるかもしれない。ヒーラーさんありがとう。前よりは体力あるのでは。でもなんか肉フェスの時2部制だったけど、なんか、まあ、前よりはだけど、ちょっとふうってなってた名前聞いた記憶が蘇ってきた。死ぬ、懐かしいね。なんか名前なんですかってやつ。あ、来たぞって1000ポイントすごじゃ。1000回行ったってこと。綺麗なお姉さん、ゆいのいないと静かだね。ん、体力ついてきたのではないでしょうか。え、デミカツ丼ね。明日は岡山千秋楽ですね、ツアー。なんかやっぱ前髪増えたんだけど。え、怖いか。 M から前髪減らし大作戦するね。ちょっと待って。チューチューさんありがとう。いいな、公園行くの。ちょっと待って。ドラゴン桜知ってる、だってめっちゃ好きだもん。私なんか昔のドラマ好きなんだよね。自分が幼稚園生ぐらいの時にやってたドラマとかめっちゃ好き。前髪を減らそう作戦します。
トンさん、平次さん、ありがとう。え、だから TKG した、私も見放題。前髪足さないでください、もうやめてください。みなちゃんはいませんよ。みなちゃんは徳島県にいますから。前髪増えない、私だけか。いや、そうだよ、ゆいなの課題を手伝ってあげた昨日は。わあ、怖っ。でなんか倫理みたいなやつがあって、そう、それをね、私が やったんですけど、なんか得点みたいのが出るんよ、何点ですよみたいな。95点でしたね。やっぱそういうところですよ、この頭の良さは。てかまあでも普通に調べ、なんか教科書を見てやる系だったから、まあ、課題だし、まあね、見たよ髪、あの X に載せてた。まだしたことない髪型は、なんだろう、サイドポニーもしたことないけど、なんだろう、なんだんだろう、何をしたことないかな。こんばんは。やばい、なんかやりすぎた、やりすぎた、どうしようどうしよう、切らないよ。岡山で何か、え、ありそうだよね、あの配信があるからね。カメコのトレード落選、あ、なるほど。前髪警察やめて、本当に本当にやめてください。ナーピさん見に行ったのに、確かに、そっかな。でもさ、あの研究生ツアーの時って結構多分 2.5 期さんのファンの方多いからね、が見に来てくださってるよっていう人が多かった気がする。自分のペンライト持ってる人なんかも極小だったもん。まあ今もとか言ったら気まずいので言わないんですけど、キリンジさん、キャンパーさん、ありがとう。ママちゃんさん、ありがとう。クアトロはでもなんかどこにいても見える。え、やばい、何この前髪、やばいやばい、事件事件。こんばんは。頭いいイメージ、本当？お団子したことないとか、お団子ってなんか多分さ、お団子、まあ今はできるけど、なんかルール変わる前は多分しちゃダメな髪型だったし、かそのお団子する髪の長さが存在しないんですね。まあ今は、あ、でもできなさそうな長さギリ。モヒカン、うん、そういうことじゃないんだよね本当に。どうすんの、私が急にドリーミングガールズとかでさ、チャイム鳴ったら学校飛び出しとか言って、モヒカンで出てきたらもうドン引きですよ普通に。ざわつくから普通。巻くの珍しい。え、いつも巻いてますよ。ちなみにですけど、え、もう本当になんか巻きすぎて逆におかしくなってきた。え、もう大丈夫大丈夫、落ち着いてください。え、大丈夫ですか本当に。どういう前髪ですか。大丈夫ですか本当に。ちょっと事件なんですけど、これどういうことですか。三権分立みたいになってますよ、落ち着いてください。ガマクさん、レンボス、ありがとう。信号機、そう、信号機ごと、確かに信号機ごと持ってる人にはまだ出会ったことない。レスリングで、そうなの。あ、そっか、格闘技があってね。これ大丈夫、ここ大丈夫ですか本当に。大丈夫ですかこの髪型本当に。この髪型でも、ちょっと待って、本当に。いや、どういう髪型か、この言うことを聞かないんですけど大丈夫ですか本当に。ひゅいさん、ありがとう。大丈夫ですか本当に。これ大丈夫ですか普通に考えて。大丈夫ですか。もうりっちゃさん、ありがとう。しんちさん、ありがとう。いや、そうなんよ、巻きむずいよね。おかしいですから。やばいやばい、これやばいよみんな、こんな前髪 NG って感じ。幕張行けない、なんだって。え、ほら、なんかもうやばい、何これ、どういう髪、やばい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 、何この髪型。ユーニアンクルさんと配信してた、なんだってなんだって。え、もうやばいやばい、ちょっと三権分立って感じ。
ジャンドーさんありがとう。そう、行政司法スプレーかける、うん、なんか出かける日はね。お、いいんじゃない、急に来た、びっくりした。これ多分もうこれを直すためには、あの水を根元からかけて、なんかドライヤーかけないと治らん。ベイクラブまーちゃんさんありがとう。ちょっとねごめん、インテリすぎたかな。オールバックやばい。おきさん、最近おきさんに似てるねって言われなかったから久しぶりに言われた。花市もんめ、花市もんめってなんだっけ、花市もんめなんちゃらかんちゃらみたいな。ゼロタピさんありがとう。なんか直っとくない、いいんじゃない、よくない、え、の、いい、収束成功しました。なんとかなんとか収束しました。ゆいにゃんがくるくるにチューしようとしたことは秘密です。どういう状況。ちごさん、みやてぃさんありがとう。え、あるよねシートみたいなやつとか、かごめ、かごめ、かごめしか知らないですよ。いちごはならないです。会いに行くけど伝えたいことある、伝えたいことですか、伝えたいこと、かわいいねって言っておいてください。じゃあナンパ、遠隔ナンパ、髪の毛本当やった、死ぬ女神様見たけど秘密ですもん。どういう状況、確かにおきさんが卒業されてから言われない説はある。カナピーマン、これもおきちゃんに似てると思ってた。そうなの、でも確かにおきさんが卒業してから言われんけ、そういうことなんかな。やっぱおきさん、おきさんお台場見に来てくださって、 2.5 期さんと3期のお台場のやつ嬉しかったです。ひっちゃんさんありがとう。成田さんどういうこと、かごめかごめって感じ。ケチャップ、ケチャップか。え、でも通知来たのは見てよ、なんかクルさんが始めて、カスミンとユニアがユイナが始めて。せっちさんありがとう。あ、今日ファンクラブイベント、あ、そうなんだ。なんかめっちゃ気が、結婚したいって言ってたって、えぇ、ー、そうそうそう、ナンパで結婚まで持ってくのはやめてください。え、今日リエチとお出かけしたんですよ。なんかリーチとお出かけしたら、なんか町っていうか道というか町というか歩いてたら、なんかみたいな、なんか男の男性の人なんか出られて、えってなって困惑、めっちゃ困惑してってなったんよ。でだから あの方がそのファンの方だったのか、それともなんか普通に一般的に手を振ってる人なんか分かんなくて、本当に怖かった、怖かったっていうかびっくりした、えって。なんかリエチとね大阪一緒になんか出かけて NMB さんの衣装店見に行った時も、なんかそのはい失礼、なんかおじいさんみたいな人が駅でなんかみたいな やられて、ファンサされた誰みたいになったんよ。なんだったんだろう、電波、なるほどね。あ、ゆいなから LINE が来た今一般的に手を振ってる方なのか、え、なんかでも本当にその真似するねみたいな感じだったのよ。だからそのえってなってびっくりした。その変な方が大阪にはいた、なんかそうみたいなやられて、え、おーいみたいな、その大阪の時はびっくりした。え、そうなの、めっちゃなんか LINE がすごい、見ようゲッツしてた、その人黄色いそれはもう本人。6月9日行くの、えー、いいね、同級生ではないです絶対に。え、だからでもめっちゃ目が超合ってた、もうガン見って感じ。
節用、そう、節用だった。取れなきゃダメ、そういう流れ。いちご関係の何かに参加するとき、死ぬ。いちご関係って言葉やばい、そもそも。やよさんもいちごが奥さんに似てるって言ってた。そうなんだ、やっぱ。でも、なんか似てる似てるって言う人は言うけど、あんまり似てないよって人は似てないって言うから、なんかってか。逆に話しかけに行ってるってこと。リエチが服屋の店員さんに、どういうこと顔の系統。リコチさん、六本木にいそうな雰囲気。六本木ってどんな場所。写真載せてくれるの？待ってますよ。コッティヤッホー。ちょっとなんか奥田結菜さんから LINE が送られてきたので見ようと思います。美味しそう。いいな、これを食べたのか。2回食べたってこと？どういうこと？有名人を見かけても話しかけ、確かに。でも有名人見かけることある？なまし。なんか ST 入ってから帰省してて、名古屋で乗り換えしてるんだけど、名古屋駅にあのタイムマシーン3号さんの関さんがいたことぐらいしかないんだけど、結構。ギロッポン音読しませんよ。なんか食べたものが送られてきた。そうなんだ。エイさん、ヒテさん、ありがとう。ちょっと見よう。髪型変えたの、この方は。2回。じゃ髪型変えたってこと。どういうことこれ。髪、これ1部と2部で変えたよみたいな感じってこと。なるほどね。確かにいちごの分ってことで。なんかたまにバス旅みたいな番組とかでさ、地元とかやったりすると、ってなるくない。バナナブルーフラペチーノ飲んだ。飲んだよ、私も。なんかね、バナナの味でしてよ。そりゃそう。帰ってたってことか。いちごと遭遇したら、いちごは街中はもうめっちゃ下向いて歩いてるから、ちょっと気づけないかもしれない。そうさん、ありがとう。やっほー、こんばんは。前髪もう気になって無理かもしれない。大して変わってないんだろうけど、気になっちゃうくない？なんか一回気になりだしたら分からんか。ほら、やばいじゃん、もう何この髪型。チェキ届いたら早送りカレンダーの、嬉しい。早送りカレンダーの場所、早送りカレンダー、街角カフェのテラス、パラソルやっと開いて。まぶさん、ありがとう。東野さん、結婚してかける10。拒否、違反、拒否、違反ですね。失礼。京吉さん、ありがとう。ね、地元にさ、たまにいるよね。塩対応死ぬ、逆に。こっち側が、おお。俺の嫁。まぶさん、ありがとう。31のキットカット、気になるよね。ななうさん、俺の嫁、ありがとう。ノット俺の嫁ですよ。俺の嫁じゃないですよ。チェキつ、嬉しい。チェキさーね、振り返りまだかな、自分が悪いんですけど。おせさん、ありがとう。死ぬ、そっと怖いよ。福島いいよね。エタロウさん、結婚して違反ということで、すいません。スーさん、ユスさん、ありがとう。
なんかもう前髪無理、ちょっと今日お風呂入ったら切ろう。もうこれを直すのはもう前髪を、え、なになになに、なんか何、なんか見てください、コンタクトのなんか液みたいなのがかかってきました。びっくりしました。パルルさん、ね、パルルさん塩対応って言われたけど、まあ多分自分が小学生だったからかもしれないけど、普通にめっちゃ優しかったですよ。めっちゃ優しいイメージしかないんだけど。いちご食べるときは砂糖かけるの？え、でも酸っぱいかったらかけるかも。砂糖っていうか、うん、かける。死ぬ、そういう問題じゃないよ。家から車で15分、いいね、素晴らしい。もう広島に移住するしかない。でも瀬戸内ツアーとかね、いいよね。まあ STU のでね、やっぱり瀬戸内ということで。でも全部回りたい、全部回りたかったけど、3期はね本編出てないから。おしこっこくんさん、トンさんありがとう。コンデンスミルク何が作った？海外に住んでるけど SKE さんにのメンバーさんに遭遇したことがない。あーでも住んでってさ、場所にもよるんだろうね多分。最近 DD なんだろう扱いかなされて辛いから癒して。まあどんまいって感じ。そうね、割と普通というか普通に優しかった。めっちゃ私の記憶上では。いちご食べたいね、はは。指先レッスンもらえなかった。前が女の子だったの。いや、そうなの。優しい、優しいイメージなんだけど、私変わったらプロフィールも変わると思うよ。プロフィールだってなんかね、あだ名、あだ名ニックネームの欄とかゴッティとか入れといたもん。大須タウンショータクなのに DD って言われる。世の中辛いしね。それはもうそういうことだよ。パルさんは優しいイメージだけどね。いちご食べたいね。あーしょね、どうだろうね。ゴッティは何対応？ゴッティはいちご対応。うん、呼びやすいからいいよね。確かにナーミョンがねつけてくれたやつ。キャンかわいいね、ありがとう。今のプロフィールスクショしとこう。確かに何が変わったかみんなわかんないから、今のうちにスクショしといたら、あ、これ増えてるとかなるので、ぜひぜひ。自転車で爆走してタクシーとも燃えたとこ死ぬ。どういう状況。こんばんは。え、ココアさんさ、 X 今ファンクラブの写真にされとったよね。やっほー、酸味が効いてる。どんな握手。まあいちご対応がどういったものなのか知るためにやっぱり現場に来るしかないということで、お待ちしております。ふん、頭の中にスクショ、どういうこと。頭の中でスクショ、そんなのできないんだよ。嘘だよ、できるよ。そうだよね、できるよね。 MGT の西方さんがガムガの打ち上げてる時にリスしてくれ。死ぬ、逆に。あ、目が痛い。甘酸っぱい、酸っぱいって何、酸っぱい対応って何。お話し会に言って、どんな対応する。これはイチゴよりゴッティの方が声張りやすい。でもこれはイチゴでよろしくって感じ。ゴッティやばくない？超絶可愛い。ゴッティーみたいな。ゴが強いからってことか。イはね、確かに言いづらい。イ、声張りづらいの。イ、ゴはあれだけど。こんばんは。代行して、高いですよ。こんばんは。まさきさん、ありがとう。もう本当にあのお話し会の幕張じゃない、あの大阪じゃない、広島の8月にある大阪の、あ、てかテロップ書いとこ。お話し会、お話し会忘れてた。
印象と。濁点つくとそう声張りやすいよね。じゃあなんだっけ、そう8月の広島である縁日みたいな、縁日ブースみたいな、縁日お話し会みたいなやつがもういいですよ。本当にもう来てほしいと思ってる。あの自分が提案したやつが通るか分かんないけど、通ったらもう嬉しいなって感じ。ケッピさんありがとう。あ、こんばんは。こんばんは。1話したら5倍返ってくる。でも結構そんぐらいの勢い。お話し会の時いつもテンション高いからすごいよ、うん、なんとかだよね、わーみたいなそう本当に8月のその広島のあの縁日のやつが本当にもうねーって感じ。参加しますか。ノアさんとサラさんといちごさんが参加するらしい、うん、あとカナウさんとかも参加したりとかするみたいで、まあいちごさんが多分一番大事なんだろうなと思うんですけど明日仕事なんだって。明日の配信なんかあるかな、ドキドキだね。幕張のツーショットのいちご対応、あもういちご対応お楽しみに。幕張すぐだもんね。みんないちごポーズ覚えといて。これはええなんか考えてくれたいちごポーズ見て、いちごこれいちごに見える。でこれはこの前りこちさんとお出かけした時にあのできたいちごポーズこれで、あとお話し会はなんか1と5をよくやってる。マニオさんありがとう。こんばん。明日は早起き。明日はね全然普通起き。めっちゃ照れるから喋れない。喋ってよ喋ってよいちごがいっぱい送られてきた。送られてきた。もう剣持ってるけど。いや持ってるんかい。なんだって幕張行こうかな。会わなくしみき。そうだよ、お話し会今の再販で幕張のお話し会もね、あの申し込み受付何が終了なので、ぜひぜひお待ちしてます。6月のね。考えるときにこれ、考えるときにこんなことする。こうじゃなくてこう、そうですねってこと。アマピーさんありがとう。あなんか採用されるか分かんないけど、その採用ってかいいよって言われたら、そうやりたいことがあるので楽しみに。緊張してみたい。緊張してきて。じゃあこんばんは。爪を緑に塗る。あそういうこと。10時ぐらいまで寝るやろう。10時はちょっとまだ睡眠時間だよ。朝早くなかったら10時には起きない。大選びもうやめて。もうギャンブラーになってるから、立派なギャンブラーになっちゃってるから。普段何時起き。え、なんか日によるよね。レッスンある日とかはちゃんと起きるけどね。夜更かし病になってきてるから、もう本当にやめてって感じ。私なんか元から夜型っていうか、もう夜はめっちゃ目が冴えるんよ、いつも。だからショールームとかもさ、夜中とかにできたらねいいんだけどね。リンコさんに緊張しろやって言われた。死ぬ。緊張しろや、やばい。アツさんありがとう。謎の余裕感が出る。どういうこと。何の余裕。そうそう、それ開示です。早起きできてる。その行くためにってこと。開店と同時に行ってるってこと。15時間睡眠とかよくしちゃいます。私はねもう睡眠大好き病なので、もう睡眠大好き選手権優勝者って感じ。ちょっとどういうことって感じなんだけど。しんいちさんありがとう。リップがなんか喋った OK さ、リップが薄れていくものなんだろうけども。こらしょ、気まずいちご。趣味睡眠。いや趣味睡眠だと思う。特技睡眠って感じ。好きすぎて心に余裕を持てる。そうなの。何よ。移動中寝れるって。移動中
移動中はでも私なんか車酔い、なんか乗り物酔いがやばくて、本当に乗り物酔い人間だから、いつもさなんかエステートやっぱ移動が多いからさ全部よ、新幹線以外よ。でも新幹線も酔うときは酔うんよね。強みに当たられることが多いから戸惑う。大丈夫？どういうことなの？そう、優勝はやばい、ちょっとやめてください。その2文字は寝言選手権2冠、うん。でも寝言ってさ、その面白いじゃん。なんかよくさ、ゆいなの寝言とか撮るの趣味なんだけどさ、なんか楽しいよね寝言って。高輪さんありがとう。最高何時間？え、でも1日以上、24時間以上どこでも寝る人最強だよ。でも新幹線とかは寝る、結構てか、なんかもう寝るしかないよね。移動ってさめっちゃ長いからさ、移動がスマホ見ると酔うし、寝るしかないんですよ結局。趣味アイドルオタク、趣味がアイドルオタク、最近してないよな。緊張感を味わいに家に並ぶ、あ、おい、緊張しに行ってるの。しばらく遠征できない。あ、そうなの。オンラインはおすすめしない。え、オンラインも全然お待ちしてる。オンラインはでも7月7日が一番最初のオンラインなんだけど、七夕の当日だからさ、まあゆいなの誕生日でもあるけど、七夕の当日ってなんかよくない？用事じゃない、イベントごととかの当日だからちょっとドキドキしちゃう。いいよね。窓際に座ってるの？これ壁だよ、これ壁。お疲れ様です。やっほ、そうすごいよね。ね、パセリさんも乗り物用意するって聞いた。くしゃみでそう、趣味。え、船とかやばいよね、絶対読む。え、イモースで不眠待機やった。え、本当にそうだと思う。だってあれ夜でしょ、全然いけるんだけど。え、犬もさ寝言言うね、なんかむにゃむにゃ言ってる。え、なんかさ、ちょっとメイクしたくなってきた。どういうこと本当にうん、なんかあとさできて1時間じゃん、12時まで。なんかちょっとメイクしたい気分になってきちゃった。どうしようみんな。でもめんどくさいからやめよ。メイク道具貸しちゃったし、結構ゆいなに持ってないよね。涙袋とか生み出そうかな。みんな涙袋を生み出す過程をみんなにじゃあ公開するね。待っててみんな。よいしょ、痛い痛い。あ、でも貸しちゃったっけ、あれ貸したんだっけな。やばい、貸した説が浮上中。貸した説がちょっと濃厚ですねこれは。いや、ちょっと貸した説が濃厚でした。なんかさ、これを使ってたんですよ。なんかもう全部見て、なんかこれさ最後まで使い切ってもなんか土台みたいなとこ出てきちゃった。推しに酔ってる？突然のメイク配信、そういうとこあるよね。猫もそうなんだ。ジェットコースターのリアクションあんま見ないでください、本当にもう。こんばんは。でね、これがお気に入りすぎて新しいものを買ったんですよ。でもなんかちょっと色変えてみたんだけど、お話しか言い訳する夢、それは現実なのでは。どんな質問されてんの。こんばんは、こんばんは。死ぬ小学校の時に好きな子の名前を寝言で言うの好きすぎ。それはあの貸してるわ、多分ないもん。貸してますね。できませんでした、ごめんなさい皆さん。でもね、戦場劇場酔いそう。あ、やばいやばい、塗りすぎ塗りすぎ。
ょっと塗りすぎかなみたいな。なおさんありがとう。お腹いっぱいにそれ、でもお腹いっぱいになってもさ、その時は眠いけどさ全然起きてられそう。そう、こんばんは。気まずいリアルお話か。気まずくしてんのはそっちやろって。猫、猫そうなの、かわいい猫。寝言でイチゴって言ってるかもしれない。あのアプリ、おすすめのアプリあるよ、寝言とる。まさゆめかもしれない。リンゴさんリップだ、ありがとう。リップ、今日のリップはこれ、これはなんかこれ、こういう色。リップって大量にあるからさ、なんか日によって変わるよねって感じ。リップもね貸したわ、そういえば。いつも使ってるやつあんま入れんかった。前回の幕張は、確かに前回の幕張はねイベントステージがあって幽体離脱したもんね。トゥルトゥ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 、なんで気まずくなるんだろう。日頃の行い、気まずくなってしまう。ジェットコースター乗れないのに牧場でよかった。確かに僕たちはジェットコースターみたい。お酒、お酒とかって眠くなるって聞くから、眠くなるんかな。死ぬり恥ずかしいこと言ってるかも。そう、徳島に旅行しに行っちゃった、私のメイク用品。広島の別人作戦宣伝大丈夫そう。あれか、でオンラインの時ってさイヤホンしとおきでさ、そのメンバーの人が喋ってる言葉しか聞こえんのよ。だからな、なんとかさんってその近くにいるメンバーの人が名を発した場合は分かるよ。あ、なんとかさんっていう人と今お話ししとるんやなって。こんばんは。飛行機は酔うっていうか怖い、普通に震える飛行機に関しては。飛行機はね、なんか北海道に行ったことと東京からオーストラリアに行って、オーストラリアからオーストラリア、オーストラリアのオーストラリアからオーストラリアの国内を移動したことと、オーストラリアから東京しかないけど、怖すぎてビビリビビビビって感じ。寝言で確かにね、飛行機怖いから。高速バス、わかる、高速バスマジで具合悪くなる私。でもよく使ってた、イベント行くために。リコチさん声大きいからみんな聞こえる。どういうことリコチさん。なんかこのリコチさんとお出かけしたんですよ。でなんかウポチャムってわかりますか。なんかウポチャム持ってるっけ。あ、気に入るしかない。なんかキャラクターがいるんですね。そのキャラクターのグッズが撮って、なんか丸いまん丸のそのキャラクターの顔が印刷とかのまん丸のぬいぐるみみたいなキーホルダーみたいなのがあって、なんかそのたまにさ、なんかそういうのってさ糸がこうはみ出てたりとかするじゃん、なんか縫った後の糸みたいなのが。そう、なんかそのウポチャムのなんか鼻のところからその毛がこう飛び出てて、え、鼻毛みたいになってちょっと大爆笑して、本当にもうおもろかったんだよね。なんかしかもその糸の向きがこう下じゃなくて上やったんよ。なんか 上向きでなんかマツパみたいな感じになってた。ちょっとあれもマジでおもろかった。お話し会の画角どこまで映ってるか、え、そっちの画面にさ映っとうよね。 STU ってあれか、なんなあれか、自分の名前言っちゃダメ、え、言おうかな、えっつってめっちゃ大きい声でなんとかさんって推しにバレて死ぬ。やっぱね、聞こえるんよ結構、なんとかさんって言ってんのが。自分で運転する車は言わない。あー、でも自分で運転するって言わない。自分で運転して酔ってたら車運転できなくない。ひーちゃんが同じようなこと言った気がする。国際線は高い高度とか、え、本当に怖いから無理。離陸するときは一番怖い、最初の。免許取ろうと思ってたよ。そしたら STU48 さんっていうグループのオーディションちょっと発生したことによってちょっと行くのやめた。キミマロ入りよし、キミマロのねやつつけてるのカバンに。そう、マルさんありがとう。そう、鼻からちょっとこうピッて糸が出てて、しかも上向き、まさかの、本当におもろかった。
バズれんのバンジーしてない。バンジーしたのはカスミンとユイナ。そうびっくりした、本当にレディースガガさんありがとう。次はないぞって、あのなんとかちゃんのグッズ見えてるから死ぬ気まず。え確かに船運転船舶免許持ってるもんね、あかりさんとか。ねえなんだい、飛行機は楽しい、飛行機楽しい、怖くない。しみさらさん死ぬ、しみさらさんだったの。サイン会、あまあサイン会とかはね。何ですか、こんばんは、聞いてるよ。そうマカロンで払おうとするの、ウポチャムっていう子はそのマカロンが、ウポチャムの中ではマカロンがなんか通貨ないよ、何円とかじゃなくてマカロンで。だからえ今日マカロン買ったんよね、冷蔵庫入れた、あ入れたか、食べよかったで。山梨免許ある、合宿バンジー絶対しません。可愛いポストカード買った、どんな、イチゴ柄、ワンちゃん柄とか、なんだろう。オンラインお話し会で部屋のグッズ見られてバレる、あるある、あるあるなの。マカロン、あとうちのワンコの名前マカロン。送ってよってか、お手紙ね、みんな送ってくれる、みんな。マリカできれば運転、うん嘘、絶対嘘、私マリカよく脱線してなんか水の中とか落ちるから。明日山口行くから行くのに、一軍に会えるかな、うん、うん、ワンちゃんだけ、そうなの、じゃあお楽しみにしとくね。マカロン可愛いでしょ、うちのマカロン、マックのマカロン食べてみたいよね。戦場で3期の公演、北斎公演、STU 号帰ってきて、何書いたらいいのかわからん、お手紙、お手紙でも、嬉しい、お手紙は。でもクレンパサンさんありがとう、お手紙汚い字だけどいい、全然。キューハナソーさんマリカとかあら、もう絶対嘘、もう騙されないから絶対嘘で。台湾のジュンさんありがとう、今日誕生日なの、ガティ。そうマカロン、富士急マカロン今日ね電話したよ、マカロンと。マカロン今日ねなんかお散歩してたら雨が降ってきて雨宿りしてた、マカロン。マカロン今雨宿り中って言ってた。モナカ、モナカ美味しいよね、こんばん。マックのチョコマカロン、オッケー覚えとこ、チョコマカロンね。バナナで攻撃しないで、あの日常で。わあクレアマサナさんありがとう、台湾のジュンさん結婚してかける10、ちょっと誕生日でも契約違反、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 ハッピーバースデーって感じ。ハッピーバースデーですよ、おめたん、おめでとう。誕生日か、6月1日なの、めっちゃ月始め、月始めか。本当絶対せこのまま小説みたいって言われたらどういうこと。貝投げてきたりはしないから死ぬ、危ないから本当に死んじゃうよ。ウポチャムって、ウポチャムは和音うんのうんですから、もうだからしりとりでうんになってやばいってなったらウポチャムって言おうね。パンチウサギに似てるよね、だって作者が一緒だから。そりゃそうだよ、作者が一緒だよ。こんばんは、青二くんさんありがとう。テレサ飛ばす、なんか姉妹さマリカしてたらさ、テレサ、あのテレサのさアイテム出たらさ、なんか他の人からアイテム盗むじゃん。で私なんか持っとったんよ、そしたらなんか他の人のテレサが飛んできてテレサを取られたの、びっくりした。テレサがテレサ取ったって思って、びっくりしましたよ。今来たら契約違反連呼、そうちごめん契約違反で、すいません。奥さんに似てきた、本当に似てますか。最高の誕生日、本当よかった、おめでとう。あと1時間もないね、終わっちゃう。じゃあなんかハッピーバースデーの証としてなんかあるかな。じゃあこのルービックキューブを揃えたいと思います。今ここピンク揃ってるから、何色がいいかな、じゃ黄色とかね、黄色にします。黄色を揃えたいと思います。んで行こう、
こうか。あ、そっか、むず、これちょっと難しいか。月決めだよ。そのバカにしないでもらえますか。私読めるんですよ。ブチギレ女。ウポチャム、ウポチャムレンタル。あずみさんも免許持ってるんだ。千穂さんも持ってるよね確か。ここまで来た。でもダメ、そう一面しかできないよね。ウポチャム書いたの。ウポチャム見たい。りっちょさんありがとう。かんすけさんありがとう。シール貼り替えてやばい。ドライブ部連れてってほしい。どっかなんかいいところに。適当すぎる。こうしたらこうなるもんね。ちょっと難しいですね。でも一面しかできないからさ、そこ硬いな。こうか。見たよ、アリサさん。アリサさんがそうココアさんとサラピさんといてね、載せてたよね。リキネさんありがとう。ヤスケさんありがとう。可愛くなかった。そうなの。山賊だった。どういうこと。助手席、助手席に乗る人。車酔いしとかしてもさ、言いづらくない。その人に乗せてもらってったらさ、めっちゃ酔っちゃったとか言いづらそう。キーちゃんとかだったら全然言えるけど。ね、言ってたよね。ココアさんも STU じゃなくなってしまった。山賊どういうこと。山賊になりたいってこと。どういうこと。みんな野蛮だね。山賊になりたいの。30秒で全面すご。それは天才なのでは。天才的なアイドル様って感じ。でもなんかコツつかまんとさ、できんよねルービックキューブって。あ、できそう。こうか。あれ違った。こうか。ということはこう。ということはもうできます。そろそろ山賊。山賊ってとか八番出口知ってるよ。あのゲームでしょ。あ、わかったわかった。できます。みんな見ててください。あ、違うこうか。あれできない。あ、なんでだ。ここが違うのか。え、できるよね。あ、できたできたできた。できました。黄色できました。助手席寝られん。なるほどね。野蛮な求愛。野蛮な求愛いいよね。遠くを見たら車に酔わない。そうなの。なんか緑見るといいみたいなあるよね。ユーナンとカスミンどっち選べって言われた。なんでユーナンとカスミンなの。うん、どっちも怖くて乗れません。個人ファンクラブ。あ、目がパチパチする。道の駅に。あ、そうなんだ。